ほら。寝てるの。そば。ああ。なんで寝てんねん。完全にか。パブロ全然やん。遊ばへんねんな。でもずで前もそうやな。寝始めるんです。はい、どうも。これ毒ね。パブロが動かへん。まだ寝てるやん。目生えたの。ちゃんと似てるんやな。似てないように似てる。止まれへんねんな。はい、ベロベロあれやけど、あの老婆しながらペロペロしてるのをずっと OK にしてるとペロペロで固まってしまうから、そっから止めることがなかなか難しい。一回ペロって出たら OK ぐらいの感じが、ひょっとしたらいいかもしれないけど、どうだろうって。これでどう出ない。
てない。おーって。あごめっちゃ振る。はい。あー。結構動いてるの。はい、オッケー、オッケー。動いてるのを止めるの結構難しい。動くの OK っていうのが頭に入ってからやと止めるのがすごく難しいので。わかりました。で、出るかな。ちょっと出る。あ、いいよ。OK。そうそうそう。で、これもちなみになんですが、はい、口を塞いでいく、閉じてベロだけ出していくっていうのは結構最後の方でいいと思ってて。あのとにかくまっすぐまっすぐというかベロが普通に出て止まってたらなんかそのうち勝手に閉まっていく感じ。舌を出して止まるっていうことを優先した方がいいと思います。はい、わかりました。割合的にはなんとなくそっちの割合の方が多い方がいいですって、はい、絶対じゃないんです。考えてんやろ、いろいろ。私にも分かりませんけど。イエーイ。真似してんの。Gracias.